それで、はい、まあ、フィーリング4、はい、完結編ですね、冬版ですね、冬版の企画に突入していくわけなんですけど、はい、まあ、あの CD のライナーにも書いたんですが、うんうん、きっかけってさ、本当にあの、フィーリング3レコーディング中のくだらねえ話が始まったんだよね、はい、さバカ話から始まったんですよね、そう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 、今回は俺、誰が言い出したのか覚えてなくて、俺と竹根がなんかそんなことを喋って遊んでたんですよ、ね、はい、ここまでちょっと溜まったんだったらやっちまえって言ってね、はい、そうそうそう、で実際動き出してやってみたらやっぱ大変だったよ、いやー想像以上に大変でしたね段取りといい、そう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 、まあこんな時期だしね、はいはい、で、ライブアームに来てもらえてレコーディングできる人は来てもらったけど、はい、まあ出張レコーディングもしたわけですよ。ですよね。我々で、まあうちの店舗とかね、食べの方にね、あのオペレーターしてもらう感じ。ありがとうございました。絡めたい。そこにいるから、ね。そうね、この判定には本当にこんな感じで。なぜゴーサインできたかなっていうのがすごくちょっと気になって、いやでもなんですよね、まあブランコ神とかそういう話は置いといて、この一つのバンドにあのみんなが集まれるってその可能性があるバンドだったので、はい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 、あブランコだったら多分みんな集まるだろう、で、それがやっぱりこのご時世できないじゃないですか、実際イベントをして、ね、こういうふうにブロンコのイベントにみんな出演するっていうことはできないそういう状況、うんうんうん、ね、だったので、それが CD の中音源の中でそれがみんな集まればこれはすごく面白いんじゃなかろうかと、うんうん、って思いましたね。で、かつあれですね、ブロンコの曲っていいんだぞってなんかみんなに確認させたかったっていうところもありました。そうなんだ。ありがとうございます。ちょっと聞いて練習してこいぐらいな。みんなからキーだけキーだけってばっかり言うんですよ。まあキーはだけキーはだけ。そっかそっか、そんな感じだったんだ。うん、なるほどね。一つのきっかけとして、なんだろうな、人柱っていう言い方はまあ好きじゃないですけど、今年よく使うな、俺。人柱になってもらうのは、多分ブロンコだなと。はい。良くも悪くも、ね。良くも悪くもです。まあ、そんなバンドだしね。はいはい、うんうん、でかつそこで嬉しかったのが、うん、その例えばブロンコがトリビュートコンピレーション CD を作りましょうってなった場合、他の街だと多分ブロンコがブロンコの曲やって、で例えば俺が参加するとなったら俺が普通に井上五郎の曲で参加する、そういう風なコンピレーションの、はいはい、各々の曲でそれぞれ参加するというコンピレーションになるじゃないですか普通、はいはいはい、でもブロンコの曲でコンピレーションが成立するっていうあのバカバカしたっつうか、なんか潔さというかなんかそうかっこよさというか、やっと最後に出てきた、かっこよさやっと出た。最初さ、俺どうなんだよと思ってたんだよ。はい、はい、正直だってまあ普通のコンピレーションではないわけじゃん、はいはい、要はでもまずないし、はい、じゃあ全曲ブロンコの楽曲でやりますってやった時に普通のトリビュート版でもないわけですよ、はい、まだ死んでもないしね、そうしかもてめえから言い出してめえのトリビュート作るそんな恥ずかしいことないじゃん、もう誕生日パーティー自分で主催で、そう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 、そんなそんなそんな感じがあったから、って最初は思ったんだけど、はい、まあやっぱりね、そのさっきも言ったように、うん、みんなが集まれる、はい、まあ、仮想円盤だけど、はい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 、この中でやっぱり音楽頑張ってやってる連中がみんな集まれる、うん、場ができればなっていうのはすごく思ったんだねっていうのはあったけど、ね、
まあ実際やってみて完成品聞いたらみんなもう自分のものにしてて俺は本当にいかなかったねっていう感じはありますけど、まあまあいい曲作ってくれたんで、はい、お疲れ様でした、はい、ありがとうございました。あの、これなんですけど、皆さん知って、これひどいな、ひどいと思うんだよな、これこれこれ実は、帯を裏返すとタイトルが変わるんです。ぜひお買い上げください。これだってもこれ事実言ったじゃん君。言った言った、確実に言いました、確実に言ったじゃん。いやでもなんかあれですよ、そのね、あの猪木さんがあの俺歌おうかとか俺コーラス入れようかとかどんどん言ってくるじゃないですか、うん、だって出番ないんだもん。そんなんもうあなたはもう曲とギター弾いた、曲作ってギター弾いたからあなたの出番もうないですよって。サーキュレーターブルースに限っては俺のギターまで全部カットだったじゃねえか。いや歌詞が残ってる、歌詞が残ってる。そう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 。でここであれですね、あのアーティスト井上五郎の話に行きたいと思うんですけども、姿勢よく、まあ、これは特権でっていうことで、はい、あのもう絶対サーキュレーターブルース俺っていうふうに言ってたよね、はい、最初ね、はい、即言いました、うん、なぜだ。まあ、うん、引っかかったんだろう。いや俺がやるんだったらサーキュレーターブルースっていうふうに言ったもんね、はい、多分撮ってる時から、うん、俺これ歌いたいなって思ったんですよ。嬉しいよ。この野郎この野郎そういうこと言わない。撮ってる時とあこの曲かっけーなかっけーなと思ってて、まあ、ね、ギターギターのカフェだしな。拗ねない。そうそう、でね、パーボーと、はいね、あのレザボーリズム隊でやっていただきましたが、改めてあまり聞いてみてさ、うん、あれ狙ってたの、頃ディレクションしたの、あのパーボー。いや、あれは偶然です。偶然、本当に本当か、本当に狙いすましたかのようにぴったりやったね。すごかったですね、うん、あれはびっくりしたわ。で、久々にあのテイクで聞きました、あの、うん、ロックローラー井上五郎のシャウト、はい、最近やっぱりどうしてもこのアコースティックのライブだったり、まあね、あのカウントドーム、はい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 、まあ、レザーボードックスでもメインボーカルはね、ケンちゃんいるから、はい、なかなかこうこのがっつりバンドサウンドでメイン、しかも結構ハードめな、はいはい、楽曲っていう歌う機会なかったと思うんですけど、ハマってましたね。いやー楽しかったですね。引き迫るものがありましたね。自分で歌ってみてどうでした？いや、気持ちよかったです、気持ちよかったです、楽しいですし、なんだろう、ああいう風なマイナーなメロディーは得意なので、まあ、楽しいですね。そんなに自分の曲でマイナーなのないよね。いやー、そのマイナーの引き出しがなくて。ああ、はい、なるほどなるほど。歌うと好きなんですけど、結局似たようなメロディーになっちゃうから、あまり使わないようにはしてるんですよ。そういうわけでマイナー歌いたくなると中島みゆきなわけだな。さようでございます。さようでございます。そっかそっか、いやー、ぜひ聴いてみてください。ぜひ聴いてみてください。いやー、かっこいいね、あれは。何で聴いてもかっこいい。あれはかっこいいと思う。あの、ターボーがさ、言ったんだけど、うん、これちょっとふざけすぎましたかねとか言ったんだけど、本来、なんつうんだろう、まあ偉そうなこと言っちゃうかもしれないけど、うん、ブルースっていうものって音楽ジャンルしちゃうけど、うん、あんな感じだと思うんだよね。ああ、はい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 、はい、まあ、あの、共感を、うん、こう、なんですか、難しいな。まあ、でもそうですよね、そうですよね。あの、ジョンリーとかも、あの、フレーズの隙間とかになんか誰かの声が入ったりするとかありますよね。でそれに対して今度メインの人が返すっていう、はいはい、まあ
コール&レスポンスっていうのがしっかりこの音源で、はい、あ入れられたなと思って、うん、でいいですね。あでもあれはカワボーがいい仕事しましたね。あれは卑怯だよな、はい、あれ。あれ卑怯でした ね, ね。そう。もうなんかさ、自分ふざけてるとかさ、あの自分のほらターボのいつものキャラを前面に出していこうとしてるのはわかるんだけど、はい、かっこよく見えちゃうのがずるいよね。そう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 。あいついい声してるんですよ、しかも。すごいよな、でも。美味しくいただきました。はい、というわけで、ぜひ、ね、これ見てる皆さん、ちょっとでも気になったら、ポチッとしていただければ、はい、お手元に届きますので、ぜひ見てみてください。ちょっとお願いします。はい、でだ最終段階に入ってきまして、はい、実際そのなんつうのかな、あのVol.4、はい、コンピレーションでこの曲をあのあなた歌ってくださいみたいな、はい、振り分けというか、はいはいはい、あのまあ最初はね、あのお一人様一曲みたいなイメージがあったんだけど、はい、まあ、やっていくうちにどう企画進めていくとそれじゃつまんないなと思って。うん、逆にほらみんなに複数曲参加してもらうと思って、はい、イベント感、うんうん、まあどうせ作るんだったらさっきも言ったけど、今まで誰もやってねえことやろうよっていうところもあったから、はいはい、まあそこはね、うちのドラムの影がプロデューサー的な感じで進めていただいて、はい、でまあ実際それを形にするのはエンジニアの五郎だったので、うんうん、まあディレクター的なディレクション、まあはいはいはい、実際のディレクションはまあほぼフォローにお願いします。何かそこで気をつけてたこととか、ここが大変だったの。あー、どうですか、多分